んにちは。過酸化水素水です。今日は浴衣の着付けを詳しく紹介したいと思います。これからの時期、浴衣を着たいという方はぜひご覧になってください。浴衣は透けやすいものが多いので、こういった透けにくい素材のものを下着として着用してください。浴衣によりますけど、エリシンが入っているものが多いんですけど、こちらエリシンというものなんですけど、ここにエリシンを入れるところがありますので通していきます。これを入れることによって首元がより綺麗に見えます。しっかり入っているかチェックしてください。そして羽織ります。エリシンは浴衣のシーズンになると着付けセットみたいなのが浴衣売ってるところで売り出されますので、1980円から2980円以内で買えます。かかとからくるぶしにかけての間のちょっと下ぐらいのところを必ず姿見を見ながら確認します。右前足にかかるように調節してください。そしてこのままの状態をキープした状態で開いて折り込みます。そしたらこちらの腰紐を巻いていきます。ずれないように注意しながらしっかりと固定して中に折り込んでいきます。ここで固定し終わったら、こちらに穴が開いていまして、ここが八つ口と言います。ここから手を入れて上に上げた部分を下に下げていきます。後ろもしっかりと下げます。ここがしっかり下がっていないとおはしょりが綺麗にできないので、一番重要なポイントになります。ここでおはしょりを整えた後は首元を調節します。ここの鎖骨の間にちょうどくぼみがあります。ここに合わせるように襟を合わせて、さらに首の後ろは拳が1つ入るぐらいに調節します。必ず姿見を見て後ろを引っ張って調節していきます。こちらが後輪ベルトです。こういうクリップ状のものになっていて、八つ口から通してこちら側の生地に留めます。胸の下あたりに留めるのがベストです。ここから後輪を出しましてぐるっと一周させます。ここに留めます。そしてまた整えます。綺麗にできているか必ず姿見でチェックしてください。腰紐を巻いていきます。今度はだいたい胸の下ぐらいに巻きます。きつく締めると着崩れしにくくなりますので、なるべくきつく締めるのがポイントです。このような感じです。ここまでの作業が終わりましたら、このマジックテープになっているメッシュベルトのような伊達締めというものを巻きます。このような感じです。伊達締めはここの襟元がずれないように、おはしょりが汚くならないようにつけます。帯の付け方について説明します。ここから肘にかけてのところを手と言います。まず肩にかけ、こちらはタレと言います。折り紙みたいにこのように三角を作るみたいにして巻いていきます。1回転させましたら、自分が回った方が早かったりします。2周巻きましたら、ここを三角に持ち、手の部分を下げて
から通します。このような形になります。リボンの形を作っていきます。やり方は2種類あるんですけど、屏風畳にして蝶にするか、このように巻いて蝶にする、2種類があります。どちらでも好きな方でいいと思います。この時ポイントなのが、蝶にする形の帯は肩幅ぐらいに調節し、谷折りにします。谷折りにしたら半分を山折り、こちらも山折りにします。山折りと谷折りが綺麗にできると、このように綺麗なリボンの形になります。こちらの手の部分を下げて、一番上の帯の下から通します。手の部分が余りますので折り込みます。折り込み方は自由で、なるべくこのように何個かに畳んでここにしまうのがベストです。また姿見を見ながらリボンの形を整えていきます。リボンの形ができましたら、必ず右に回してください。右に回さないと着崩れてしまいますので、一般的な下駄は鼻がついてるタイプが多いんですが、私は足の親指と人差し指の股の部分が非常に弱いので、自分に合った下駄を探して履いてみてください。最近はこういうサンダルのようなスリッパのような下駄も販売されております。自分の足に合った下駄を履いてみてください。歩くときは歩幅が小さくないと浴衣が簡単に着崩れてきます。番外編ということで、浴衣にまつわるアクセサリーの話をさせていただきます。扇子、帯のところに刺してあげます。このチャームが出て可愛いアクセサリーとなります。同時に着崩れ防止にもなります。着崩れてきたなと思ったら、ハンカチ、ティッシュとかを挟めると一石二鳥です。これが帯留めと言います。こういう飾りがついているものや紐だけのもの、もっとシンプルなこういうキラキラしていないものもあります。帯のところにアクセントをつけて可愛くするアイテムです。こういった髪飾り、揺れてるものが可愛いとされていますので、裏はクリップになっているので、このようにつけてあげたり、色の変化を楽しんでみてください。お祭りで売っているお面です。これは狐の面ですが、こちらは三毛神、狐の神様で、こちらは普通の狐の面です。首の後ろにかけてあげたり、そのままかぶっても楽しいです。いかがだったでしょうか。ぜひ参考にしてみてください。参考になった方はぜひチャンネル登録してください。そして私の今している浴衣に合うメイクの動画もございますので、そちらもぜひご覧になってください。